9月15日午前2時から Apple の発表会がありました。そこで発表されたのが新型 iPad、iPhone、Apple Watch。まずは iPhone 13。デザインに大きな変更はないですが、ノッチが小さくなりました。カラーはブルー、ピンク、ミッドナイト、スターライト、レッドの5色。A15 バイオニックで超高速に。カメラも性能向上で、シネマティックモードと呼ばれるピント送りにも対応。プロも同様に進化してますが、カメラがさらに最強に。マクロ撮影もできて、2センチの近距離撮影にも対応。さらにプロモーションテクノロジーで、120Hz の滑らかな画面表示が可能になりました。iPad は無印の第9世代、iPad mini が登場。無印第9世代は A13 バイオニックで 20% 性能向上。カメラも進化して iPad Pro で使えたセンターフレームに対応。容量は最小構成が 64GB から。ミニはフルモデルチェンジ、ベゼルレスデザインになりました。タッチ ID はトップボタンに内蔵。端子はライトニングから USB Type-C に。さらに Apple Pencil 第2世代にも対応しました。Apple Watch はシリーズ7。デザインに大きな変更はないですが、画面サイズの拡大でベゼルが細くなりました。秋に発売予定です。皆さんは何か買う予定ありますか？よかったらコメント欄で教えてください。